今、電力が足りない、大変だ、節電しろ、と問題になっています。日本は再生エネルギーでやっていくと、とうに決まっていました。それを、かわいい原子力のための送電線が必要だから、どけと言って、再生エネルギーに意地悪しましたね。安倍総理、答弁してください。朝鮮民主主義人民共和国핵武器연구소성명대륙간탄도탄장착용수소탄시험에서완전성조선노동당委員長、何語かわからない変な回答はよしていただきたい。安倍晋三に注意をしてください。原子力に目がくらんで再生エネルギー基盤づくり邪魔した罪は大変に重い。再生エネルギーが大事じゃないなんて言ったことはないわけでありまして。本当に言ったのであれば総理大臣は優に及ばす議員も辞めます。原子力の利権の注文に合わせて再生エネルギーが犠牲になったことはあまりにも明らかです。今日の日本のエネルギー不足、その責任は安倍晋三にあります。死んでしまった男ですが、容疑者のまま死亡の安倍、その罪を明確にしましょう。死んでしまった男ですが、安倍の総理大臣と議員の肩書きの剥奪をお願いします。